飛距離で悩んでいる方へ、どうも、ジョーです。こんにちは。そんな方は、ちゃんとリリースができていません。リリースとは、シャフトと腕にできた角度をほどくことを言い、この角度をキープしようとしたり、早くほどいてしまうと、思い通りの距離が出なくなってしまいます。これを解消するためにも、両足を閉じてボールを打ちましょう。この体勢でうまくリリースができないと、ダフったりバランスを崩してしまいます。はじめは素振りを行い、慣れてきたらボールを打つ練習を行い、リリースの感覚を身につけてみましょう。ぜひ参考にしてみてください。ありがとうございました。